いろいろ反射しちゃうね。こちらでトロフィーをいただきました。人生で初めてトロフィーというものをいただきました。とても重いです。本当に落としそうなぐらい重い。お部屋に飾りたいと思います。どこに飾ろう。なんかタンスの上は生誕ディスプレイに置いてあったものを置いてて、あれなのでベッドのところに置こうかな。でもこのトロフィーがすごい、指紋がすごくつくんですよね。なんか多分髪裏って人より多分指紋濃くてめちゃめちゃつくから、ベッドの置けるスペースあるので作ろうじゃない、携帯いつも置いて寝てるところに置いて飾ります。ありがとうございます。指紋が濃い、なんかいつもさ指紋つきやすい素材を触るとめちゃめちゃ指紋ついちゃうんですよね。結構悩み嬉しかったです。とってもありがとうございます。すごくすごく嬉しいです。まずは3月13日のライブ頑張りたいなと思うので応援していただけると嬉しいなって思います。頑張ります。すごい嬉しいです。ぜひティンズユニットの曲でバク転をそうですね、28枚目のシングルがいつ発売されるのかもまだわからないんですけど、それまでにね、まあ MV でバク転を披露するかどうかはあれですけど、それまでにはあのバク転できるようになってたいなと。5月6月、今年2021年の前半が終わるまでにはできるようになりたいですね。嬉しい、すごいみんなが喜んでくれて嬉しいなって思います。へい、ティーンズユニットおめでとうございます。本当に、あ、おめでとうございます、ありがとうございます。でも本当に皆さんもね、応援してくれた皆さんも本当にお疲れ様でした。本当にありがとうございます。本当に嬉しいです。とってもとっても嬉しい。本当に皆さんが喜んでくれて嬉しいです。とても。そう、めちゃめちゃ緊張してて、まあ昨日ぐらいから結構、まあ昨日を明日の連絡っていうのが毎回お仕事の前日に来るんですけど、でまあそこのメールに集合時間だったりとか台本だったりとかが全部書かれてるんですけど、それの連絡が来た瞬間にもうすごい緊張し始めてたんですけど、でも今日集合して、まあ、今日曲披露がねありがたいことにあったので、そのリハーサルをしたりとか、普通にあのトークのね呼ばれたらどういう動きで動くかっていうリハもするんですけど、そういう時とかは全然緊張しなかったし、こう待ち時間だったり空き時間もあの
結構メンバーとね楽しくおしゃべりしたりとかして、全然緊張してなかったんですけど、とっても楽しく過ごしてたんですけど、制服の目ぐらいかな、制服の目ぐらいからめちゃめちゃ緊張して、もう青春ガールズがもうすぐ終わるってところではもう袖にいたんですけど、めちゃめちゃ緊張してて、まあ制服の目あんまりねやり慣れてないっていうのもあるけど、めちゃめちゃ緊張してて本当に。でまあ制服の目終わって K2 の曲 E の曲やって、マキコさんとチカコさんがおしゃべりしてくれて、でマキコさんが一人一人名前を呼んでくれるところからもう心臓がもうすごくて、で終わって名前を終わってみんな呼ばれて、以上がティーンズに対象メンバーですってなった時に、もうすごい本当にあの多分体揺れるんじゃないかレベルで、体揺れてるんじゃないかレベルで、心臓もう本当にバックバックで、なんか心臓の大きさを感じました。もう心臓全体がこう動いてるから、心臓のってこんなに大きいんだって思うぐらい、心臓のそのサイズが分かるぐらいに、もう全面にその心臓が動いててびっくりしました。本当に本当にびっくりしました。あ、すごいお城がいる、ありがとうございます。あと雪玉もすごい、ありがとうございます。そう、あの名前っていうかその座ってる順番がチームの名前順だから、前に誰にもいなくて、もうほんと目の前ステージで、もうちょっとこっち向いたらマキコさんとチカコさんがいて、なんだろう本当に横もねこっち側にメンバーがいるぐらいで、本当になんだろう、なんていうの、もう本当にそわそわしてた。人がこの目の前にこんな自分がドキドキしてる時に人が目の前にいないのってすごいめちゃめちゃ不安なんだなってすごく思いました。でもすごくね嬉しいです、本当に本当に今は嬉しいの一言に限るなって思います。とってもちょっと反射するからあれだけど、この斜めに持っちゃうけど、とっても嬉しいなって思います。そう、はい、明日はね劇場公演ですので嬉しい、本当に本当に嬉しいです、ありがとうございます。あ、すごいクマさんだ、すごい今氷のあれなのかな、ありがとうございます。そうですね、まあでも今回そういうティーンズユニットっていう形で選ばれたのは6人ですし、その7位から10位の方々もね雑誌の掲載があると思うんですけど、まあ、今回ティーンズユニットにとしてのイベントに参加してる22人が未来だなとは思うので、まあ、6人もそうですし22人みんなで頑張っていけたらいいなって思います。そう、明日はね1位の坂本真凜ちゃんの生誕祭なのでとっても
楽しみです。そう、でも本当にマリンが呼ばれてすごい嬉しかったです。なんだろう、うん、なんか速報ですごい悔しい思いをしてね、泣いてたのも知ってたのですごい嬉しかったです。普通に客席にで泣きましたマリンの名前が呼ばれてマリンがスピーチしててすごいなんかなんて言えばいいんだろう、なんて言えばいいんだろう、なんか裏でわちゃわちゃしてるマリンとか、そのなんだろう、マリンが楽しそうに活動してる姿はすごいめちゃめちゃ見てきたけど、すごいなんか泣いて喜んでる姿っていうのは見たことなかったし、しかもそれが1位だったからすごく嬉しかったです。うん、なんだろう、すごい普段ね私がマリンに甘えるからすごいお姉ちゃんみたいに受け止めてくれるし、一緒にねふざけてくれたりとか楽しそうに劇場で踊ってたりとかっていう姿を見てきたけど、なんかねすごい嬉しいなってすごい思いました。神村が言うのもなんなんですけど、そうなんだろう、そうなんか、うん、なんか、うん、すごいなんか頼もしく見えたって言ったらすごい上から目線になっちゃうけど、すごいなんかまあチーム S に昇格してきてくれた時から一緒にいるので、あ、成長してるんだなって思いましたすごい上から目線なんですけどすごい上から目線で申し訳ないんですけど、すごいキラキラしててかっこよかったなって思います。そう、客席から見て、そう、なんか親みたいな気持ちになった。親かなって言われた。親みたいな気持ちになったそう、年上なんだけどね、マリの方が。そう、嬉しかったなって思います。とってもまあ、自分がもう名前呼ばれて、まあ、ちょっとねそのめちゃめちゃ心臓バクバクだったのがちょっと落ち着いて、そうちゃんとそのなんていうの、もう収まった時のあれだったので余計になんかあれでした。感動しました。そうね、ま、そう周りを見れるようになったって言えばいいのかな。その自分が呼ばれるまではめちゃめちゃもう緊張してて、本当になんだろう、ドキドキのバックバックだったけど、そう、そう客観的にね、そうそう、それが言いたい。嬉しい、ありがとうございます助けてくれてありがとうございます。そう客観的にね、そのマリンが発表されてスピーチしてる時はその
見れてたので、すごい。でもなんかメンバーが呼ばれるたびにすごい嬉しかったなとは思います。そう、なんかあんまり人が泣いてる姿とか見たりとか、なんだろう、しても見てもあんまりつられないタイプなんですけど、アーヤが泣いてるのも見て泣きそうになったし、すごいなんか自分入ったわけじゃないのにすごい込み上げてきたし、アイリが呼ばれた時も、今日はあのたまたま集合前にまやちゃんとあの事務所でたまたま会って、頑張ってねって言われてたからすごい嬉しかったし、ゆうかちゃんが呼ばれた時も、おうちゃんが呼ばれた時も嬉しかったです。嬉しかったです、本当にありがとうございます。はい、第4位嬉しい、本当に幸せですね。なんかもういろんな感情が込み上げて本当にバカになりそうだったなんかそのいろんなメンバーが呼ばれてって、なんか嬉しいもあるし、なんだろう、焦りじゃないけど、なんていうの、大丈夫かなっていう不安もあるし、そのもう感動とかいろんなもう感情がもうごしゃごしゃで、もうほんとバカになりそうだった、本当に頭と感情が追いつかなくて、なんかもう心臓ドキドキバクバクしてるけど、この胸、なんかもう心は、胸らへんはなんかもうすごい嬉しい、もう嬉しい、不安、大丈夫、自信を持つんだみたいな、もう本当にいろんな行動が本当にもうびっくりし、もううーんってなってましたもう本当にバカになりそうなぐらいいろんな感情がってなってて、本当に面白い、本当にもうどうすればいいか分かんないぐらい、そんなうわーってなってる中に自分が呼ばれて、もうさらにうわーでしたでも本当に嬉しいです。なんかこういう気持ちになるのが久しぶりだったから、すごいなんか、すごいなんか、なんかもうすごいなんか久しぶりな気持ちになりました。そう、いろんな感情が入り乱れて、こんな感じずっと、ね、でも見てるファンの方もね緊張しますよね。本当に感情が雪合戦みたいな感じ、本当にもうそんな感じ、本当に久しぶりっていつ以来、でも総選挙もそうだけど、パッションフォーユーとかもそうだし、なんかね、いろんなことですね。パッションフォーユー以来かな、去年の。あ、そう、ずっとそうね、アイヤさんもね終了しちゃうので、
すごくねお世話になったのですごい悲しいんですけど、そうですね、パッションフォーユーもね、なんだろう、今日みたいなティーンズユニットとか総選挙とかみたいにその生で発表される、生で一人ずつ名前を呼ばれて発表されるのもめちゃめちゃ緊張するけど、そのネットで何時に公開されるっていう、一気に公開されるっていうのもめちゃめちゃ緊張するから、なんかまたパッションフォーユーの時とは、まあ、似てるけどまた違う緊張感だなと思いました。バックだもんね、パッションフォーユーのその開くまでの、それもうん、でもなかなかねこんなねティーンズだけっていう、なんていうの、狭い中 SKE 全体っていう広いあれじゃなくて、若い子たちだけに、なのでありがたいなって思いますね、うん、本当にそうですね。まあ、平和がね一番だとも思うけど、まあ、こういうね世界にいたらこういうなんかあれもね、まあ、成長にはつながるし、ファンの方との絆だったりもね深まると思うので、うん、もうすごいなんかね、なんていうの、めちゃめちゃメンタル削られるし、不安に、ね、なることが多いとは思うんですけど、ファンの方もメンバー側も、これでねまた頑張って行こうって思えるあれもねあるので、頑張りましょう、これからも。上村も頑張ります。そうですね、そうですね、ドラフト会議もね思い出しました。なんかそれは速報の時にすごい思いました。すごい愛理とねお話ししてた、速報の時、速報の時も、あ、速報じゃない、ドラフト会議の時もあんな感じで一人ずつ呼ばれて、こうやってタスキだったかな、タスキをドラフト制服の上からかけて、こう名前一人一人呼ばれながらねお辞儀して、番号順にどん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 並んでって、ロドス踊ってパーティーやってでね、いっぱい曲、チームグループごとの曲披露して、で別室に移動して、あのま、その発表されるっていうか、その指名発表の時間もめっちゃ緊張しました。本当にびっくりする、本当に
そうだからすごい、それは速報の時に思い出しました。すごい懐かしいなって。でもね、はい、あ、動いちゃった。楽しかったです。でも、うん、本当にありがとうございました。約1ヶ月間、ファンの方も本当に毎日宣伝してくれたり、応援してるよって言ってくれたり、ありがとうございます。本当にそう、ね、おめでとうってみんな言ってくれたりとか、すごく嬉しいです。愛されてるなって思いました。ファンの方にもだし、スタッフさんもだし、メンバーもメンバーにもだし、はい、今日はねお風呂によく使って、明日の公演のためにもぐっすりと眠りたいと思います。そう、次のシングルがね楽しみなのでね、マキコさんとチカちゃんとは何、あの、ね、話したいなって思ってたんですけど、いろいろ撮影があってもう帰られてたので、今度会った時にお話しします。でもね、なんか今日朝起きて、なんか多分見た夢が多分ティーンズユニットの夢だったのかな。なんかね、まさ夢みたいな夢見たんだよね。なんか多分見た夢がもうティーンズユニット終わってて、なんかすごい親戚もめちゃめちゃ集まってて、なんかすごい祝ってもらった夢を見たの、夢を見た気がしたので、朝起きて、あれティーンズユニット、あれ終わった、あれだよねって思いながら起きたの。え、わかんない、赤の記憶が合ってれば、夢の、ね、記憶がね合ってれば、そうなのよ。ティーンズユニット終わって親戚集まって、もうめっちゃ集まってた。おばあちゃんおじいちゃんとかも、いとことかもめちゃめちゃ集まってて、え、そうだから一瞬起きて、あれアイコティーンズユニット何だったみたいななったけど、いや今日だよな、まだ終わってないよなっていう記憶になったの。朝起きてびっくりしちゃった。朝起きて一瞬考えちゃったもん、あれティーンズユニット終わってないよね、あれみたいな。めっちゃ怖くない？まさ夢だよね。パラレルワールドっていうの、予知夢。他のメンバーはいたの？うん、親戚だけ、家族と上村家とおばあちゃんおじいちゃんとかいとことかみんないた。キツネの仕業とか言うんだ。あ、予知夢。初めて聞いた言葉だから分かんなかった。予知夢ね。
そう、なんか何位までかは多分その夢ではねあれされてなかったんだけど、すごい祝われてたの。そう、祝われてたの。めちゃめちゃティーンズユニットのことだから考えながら寝てたんだなと思って。でもすごいね、昨日の夜はねめちゃめちゃ神様にお願いして、お守りもなんかあの浄化する石みたいなのがあるんだけど、その悪いものをそこに入れてるんだけど、そこに入れて箱に入れていつもお祈りしてから寝てるんだけど、お祈りして寝るときは閉じてるんだけど、で朝起きたら開けておはようございますってちゃんと挨拶してるんだけど、こう本当だから、こう本当に嘘じゃないよ、本当にそうだよ、本当に毎日おやすみなさいって言ってちゃんとねお守りに、ね、挨拶してる。本当にマジマジマジ本当にマジやべえなって言わない。タンスの上に置いてある。タンスの高さが一番ねあゆかのこの身長的にいい高さで、やっぱね神頼みが一番だから、何か大切な日がある時とかはねめちゃめちゃ空に向かってお願いする、正座して、それが一番いいと思う本当に。みんなもだからね大切な日、まあその SK のことでもいいし自分のことでも、大切な前日だったりとかは成功しますようにとか祈ってから寝た方がいい本当に悪いことが起きたら文句言うの言わない言わない、文句は言わない。そう、あとは自分が信じれる、なんだろう、信じたいなって思う占い内容は絶対信じる。神村の場合はツイッターで毎日、これ前も話したよね速報の時、あのツイッターで水亀座の運勢を毎日ね書いてくれるアカウントがあるんですけど、それを毎日見て、まあ1位から12位なわけじゃないですか、12個星座があるので、それは本当に良くても悪くても、そのなんか飛んでる、あれなんかタイムライン流れてくるあやかがいいね押すからか、そう毎日時々忘れちゃうんだけど、いいね押すの、なんかその順位、今日の運勢の順位とそのアドバイスみたいなことが書かれてるので、それは毎日信じてるのと、あとね椎茸占い毎週見て、それも信じながら生きてる。それはその今週どうやって生きるべきかとか、あとラッキーカラー、今週のラッキーカラーを教えてくれる、有名だから知ってる人多いかな椎茸占い。あとは毎週と上半期と下半期であるんですけど、そのやつは信じるようにしてる、悪くても良くても。夢占いとか見たりする、あでも夢はめちゃめちゃ検索しちゃう、その見た夢の内容、今日の運勢はねツイッターのその水瓶座のあれは4位でした
なんかすごい4位なのよ、すごくない？信じるべきなんですよやっぱり。まあその12星座のねあれとね、この6位のあれでは違う、また意味合いが違ってくるかもしれないんだけど、そう今日帰ってる時に思った、今日そういえばツイッターの星座占い4位だったなと思って、で速報の時は1位だったの、だからすごいなと思って、速報の時は1位で今までの自分の頑張りが報われるじゃない、認めてもらえる日みたいな書いてあって、すごいなんかそれを確かメールでね言ったの、だからすごいねファンの人がね、あのツイッターのハッシュタグやいかぴょんからメール来てよとか、インスタの DM とかメールのお返事で占いも当たるもんなんだねって書いてくれた。嬉しいです。とても嬉しい。だからね、占いもね信じて見るものだなって思いました。あゆちゃんの大好物は、なんだろう、美味しいものだったら全部好き。でも嫌いなものはなんか基本食べれるから、食べ物嫌いなものは大葉だけど、大葉もその葉っぱのやつだけ、ドレッシングも全然、ドレッシングは全部めちゃめちゃ好きだし、シソのあとあれ梅干しに入ってるシソも好きだし、それ以外だったら食べれる。 あとはなんかその多分ね、そのなんか葉っぱみたいな、葉っぱですみたいな食べ物は好きじゃない、なんかザラザラしてる葉っぱが好きじゃない、多分そのザラザラしてるそのあれが好きじゃない。でパクチーはいけるんだよね、虫も多分大体はいける。まあさ、蜂とかはちょっと無理だけど、全然蜂ムカデとかはちょっとあーってなっちゃうけど、あーそう、かしわ餅のやつもダメ、なんかザラザラしてる葉っぱあるじゃん、ナズナ、ナズナはいける、なんかグリーンサラダとかによく入ってる、よくわからんザラザラした葉っぱ、コオロギも別にいける、あーいるなーぐらい、ちょっといきなり飛ばれたらちょっとあれだけど、でも虫ってさ予告なく飛んでくるから嫌だよね、飛ぶよって言ってほしい。あーな、七草もねいける、でも七草にもいけるやつといけないやつがあるかも、まあでも頑張ればいける。七草、うん、わかんない、サニーレタスは全然いける、レタスとキャベツはいける、何の話してるのって言われた。あ、ベビーリーフ、それだ、それそれそれが無理、好き嫌い少ないの、うん、あんまりないかも。オクラも食べれる。飛ぶよって言われたら引く。まあそっか。なんかでもちょっとなんか合図欲しくない？いきなり飛ばれるとちょっとこちら見てるのにびっくりしちゃうからさ。パクチーもね多分いける。あんま食べたことないけどいける、
白滝ポン酢は何かけたら甘い？え、もうポン酢ポン酢ポン酢とお酢好きな量。あ、バジルも全然いける。好き好きバジル、あのピザマルゲリータとかにさ葉っぱごと乗ってたりする。全然いける。だから何が嫌いなんだろうね、わかんない、自分でもわかんない。酢はいるの？まあ入れなくても大丈夫、ポン酢だけでもいい。でマヤカはお酢が好きだから入れてるけど、入れてるけどって言っても昨日しか食べてないけどね。明日食べようかな。オリーブはねあれで食べたことない、豆っていうの、このこれこの状態で食べたことない。でもオリーブオイルとかは好き。銀杏、銀杏もいける。ところてん美味しいから食べてみて。え、ところてん大好き、めっちゃ好き、一時期めっちゃ食べてた。なんかさコンビニとかでも最近売ってるじゃないですか、ところてん。一時期めっちゃ食べてた、あのホテル泊まりの時とかは絶対買ってホテルで食べてた。納豆、納豆大好き、最近毎日食べてる、朝とか夜にも食べるから。めちゃめちゃね、あ学校じゃない冷蔵庫に納豆入ってる豆腐にねかけて食べるの好き。セロリは好き、好きってわけでもないけど別に食べれる普通に。もずく酢も大好き、めちゃめちゃ好き、一瞬でなくなる。アボカドブームは過ぎました。いやアボカドもねずっと好きですよ。なんかもうアボカド、納豆、豆腐、トマト、バナナはねもうなんか毎日ぐらいの勢いで食べる。基本何でもいきますね。ところてんはお酢、黒蜜、なんか黒蜜で食べたこともあるけどお酢派でした。黒酢が一番好き。ブロッコリーも食べれる、全然好き、ブロッコリーめっちゃ好き。豆腐に納豆美味しい、え、マジで美味しいですよ。豆腐に納豆にキムチ、うん、びっくりするぐらい美味しい、本当に。あ、なんかね、旬、なんかしなしな、お鍋に入っててしなしなになってる葉っぱは大丈夫、あのザラザラしてても。まあシソは多分ダメだけど、シソって何がダメなんだろうね、香りかな、あんまり。でも香りダメだったら梅干しに入ってるシソとかドレッシング無理だよね。何がダメなんだろう、分かんない。納豆キムチ、納豆キムチってか卵納豆キムチが本当に美味しいのでね、朝は基本それですね。納豆キムチか納豆か卵納豆キムチか卵納豆。急いでてもね食べれるから。魚卵は大丈夫、え、魚卵とかも大好き、大好きすぎる。なんかねだいぶね、なんか17歳じゃないんだよね好きなもの。寿司に入ってる大葉もダメ、ダメです。だから縁側とかもめちゃめちゃ好きだけど抜いて食べる。白子もめちゃめちゃ好き、あとあん肝も好きだし牡蠣も好きだし、だ通風とかめっちゃ好き、通風のあれめっちゃ好き。だから危ないんだよね気をつけなきゃいけないんだよね。イクラも好きだし数の子とかも好きだし飛び子も好き。生の大葉だけ苦手、え、一緒だね、一緒それ。え、そうだから気をつけなきゃいけないの本当に、痛風に。マグロもね好きだよ。なんかお寿司だったら別に食べれるもの、食べれないものはないかな、基本食べれる。
まあこの辺にある食べ物は基本食べれるね。そうだから二十歳過ぎたらちょっと危ないんだよね痛風がマジ痛いって言うよね。風が吹くだけで痛いんでしょ、ママが言ってた。ママがあの別になったことがあるとかじゃないんだけど、お寿司食べたいし焼肉も食べたいな。見てちょっと自慢したいものがある。可愛くない？これ何だと思います？これめっちゃ可愛くない？これ何だと思いますか？これエアポッツ、これイヤホン。これでもこれちょっと開けたらね、この携帯が今反応しちゃうから開けられないんだけど、これは今日自分が頼んでたものが最近家帰ってきたらね届いてて、かわいい、かわいくない？え、じゃあここがね、この首のところが開くのがちょっと残酷なんだけど、ここが開くのめっちゃかわいくない？なんかずっと裸で持ってたの。あ、開けちゃった。あ、 OK、 大丈夫。あ、どうぞ。動物当てじゃなくて、可愛くない？もう本当に可愛くて、もう一緒に寝たい。可愛い、本当に可愛くて、本当に可愛いの、可愛い。そう、まあ、首がちょっと開けるところが首なので、ちょっとかわいそうにはなるんですけど、かわいくない？この子も一目惚れで、もうネットで買った、すぐポチってした。かわいい、かわいい、とってもかわいい。そう、なんかねずっとエアポッツの小ささがよくて、なんかカバーつけるとさやっぱりでかくはなっちゃうじゃないですか、あの一回り。それが嫌でずっとね、そのエアポッツのままで。あ、開けちゃった。あ、オッケーオッケーオッケー、大丈夫大丈夫。で、開けてもいいんだけどさ、あの配信が止まる可能性があるよね。なるから、なんていうの、基本ちっちゃいバッグで生きてるから、それなんかまあ大きくなってね、あれされるもの、その入らなくなるのも嫌だなと思ったんですけど、嫌だなと思ってずっとね裸で持ってて、あの裸に、裸って言ったらあれか、その普通にそのままあのエアポッツのままでシールを貼っつけてずっと使ってたんですけど、もうこの子見た瞬間ってなって、しかもこの子はこれがついてるので、こうカバンにつけれるっていう、そうカバンにつけれるのでとっても嬉しい。あー、かわいい、あー、かわいい、超かわいい、かわいい、こっち見てる、これでも何なんだろう、このハシカモ、何なんだろう、これ尻尾はこんな感じ、これ何の動物なんだろう、これ何これこれ何これ、カモ、カモの橋、ハシカモとか言って、カモの橋、それかもコダックって言ってた、コダックモドキ届くってママにずっと言ってた。じゃあね、かわいくない？超かわいい。こうやってね、今日使ったバッグだけど明日もこれ使うかな、トートバッグね。かわいい、
ちょっとつける位置間違えたな。こっち側じゃないね。本当に可愛い。どうしよう。可愛い。もう癒し。本当に可愛い。可愛い。顔すごいことになってるね。もう本当に可愛くて妹にしたい。弟か。妹はもういるから。あ、開いちゃった。危ね。可愛い。本当に可愛い。可愛いっていうお話でした。すいません。脱線しました。もうこれで毎日 AirPods 忘れることない。この子をねちゃんと連れてお仕事とか行かないといけないので、かわいいっていうお話でした。ありがとうございました。つけて、あ、名前つける、どうする、みんななんか言ってみて、言ってみてっておかしいか、募集しますわ。中身忘れるかも。中身忘れることはないよ。充電毎回外すの。まあ確かに一応あるけどね、なんかこの充電穴、なんかこう本当なんかマジ人形の素材だから差しにくいんだよね、その充電のあれ。さっきやってみたけど、ペリーちゃん、コダックビョン、コダックじゃないんだよな。ハシカムちゃん、ピョンピョン、カモムラ。でも名字はさ一緒にしたいじゃん。カミムラ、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 なんだろう、上村、上村、上村、なんだろう。まあこれはまた後日ゆっくり決めよう。あ、カモコ、かわいい。めっちゃかわいくない、この子。本当にかわいいんだけど。うちのもうエイカのエアポッツが一番かわいい。もう世界で一番かわいい、この。このあゆかちゃん、もうあゆかちゃんとか言って、上村あゆかが持ってるエアポッツが一番可愛い、世界で優勝。可愛い。明日メンバーに自慢しよう。上村かもこいいじゃん。上村かもこ、メンバーにも聞いてみよう、名前いいのがあって、また名前が新しくついたらどっかで発表しますね。よろしくお願いします。かわいい、かわいい、本当にかわいいね。もう毎日持ち歩く。かわいい。ちゃんと座るんだよ。かわいくない。あ、ちょっと動かして、この尻尾がね、こう、かわいくない、かわいい、かわいい、本当にかわいい、どうしよう。嬉しい。そう、座る、今もね、見てるこっち、かわいい、あ、かわいい。あ、ごめん、動いたらダメだね。かわいい。あ、ちょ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 、 OK OK、 かわいい、スクショタイム。かわいい、親バカ、バカかわいい。お口悪くなっちゃってごめんなさい。バカかわいい。
頭に乗せてだって、光飛びしてんな上。頭ちょっと難しいな。あ、頭難しい。ちょっとあーごめん、無理がある本当に可愛い。ということで以上私の AirPods ケースの紹介でした言うてイヤホン言うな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 、可愛い。ストーリーに載せよう今度見てください。今度この子登場させるみたい。本当に可愛い、一番可愛い、マジで本当に可愛い。ということで私のエアポッツの紹介でした。まあでもね、こちらの方が嬉しい。可愛いのはまあエアポッツケース、もう嬉しいのはもう倍こっち。でも綺麗ですね。なんか人生でトロフィーとかもらったの本当に初めてなんですよ。17年間生きてきて、危ない16年間って言おうとしてた今、危な、嘘つくとかだった。お後ろだ、ありがとうございます。綺麗なお姉さんなのかお兄さんなのかは分かんないんだけど、綺麗なお方が、でもね寝てる間にちょっとベッドに置く、ベッドのその置く場所があるんですけど、ちょっと寝てる間にねガンとか言って落としちゃったらちょっと割れちゃうかもしれないので、しっかりとこの箱、もらった箱に入れて飾ろうと思います。これのねクッションがすごい頑丈にあるので、ここに入れて厳重に入れて、こう飾ろうかな、こう飾りたいと思います。あ、リビングでもいい、ね、リビングにね全部置いてるんですよ。あのそういう棚があって、こう何百回記念とか生誕のお花とか、あといろいろアイアライブのあの一人メンバープラスの時のもの1位のやつもファンの方からいただいたトロフィーとかも置いてたりとか、全部ね周年おめでとうのやつとかも全部リビングに置いてるので、まあ、そこでもいいけど、でもやっぱりまあ自分の部屋に置いときたいですね。これアロアルファでくっつけたら、アロアルファでくっつけたらねえ、ダメだよ。すごい、その本当にすごいね。このスポンジいっぱいこうなってこうなって、本当に頑丈に。はい。本当に嬉しいです。落下防止ジェルなんてあるんだ、落とさないですよ。大切に飾りたいと思います。またね、お写真撮ったりして、大切にします。いえいえ。本当に嬉しかったです。
ありがとうございます。ということでね、28枚目のカップリングも楽しみですけど、まずは13日の13日のね、でそうですね、トロフィーだけの写真とかも撮ってあげようかな。そう、3月13日にお披露目ライブもあるので、そちらもね配信もあるので、ぜひ見届けてくれたら嬉しいなと思います。そうですね、コンサートもね、出業コンサートもあるし、覚えることもたくさんあるんですけど、頑張るので楽しみにしててください。明日もね、劇場公演なのでぜひ見れるよって方は DMM 見ていただけたらなと思います。坂本真凜ちゃんの久しぶりのね生誕祭、1年以上ぶりの生誕祭なので、盛り上げていきたいなと思うので、ということで本当にありがとうございました。本当に投票してくださった方、応援してくださった方、本当にありがとうございました。これからも頑張るんで、応援のほどよろしくお願いします。皆さんでぜひゆっくりして、また明日からねお仕事だったり学校だったりもあると思うので、ゆっくり休んでまた明日から頑張りましょう。ありがとうございました。バイバーイ、おやすみなさーい、ありがとう。